Thank you.
藤田新明、増谷法水、松川秀章、河野佳優、武田凡曹、棚田方言、金安健丈、原中哲秀、吉原空栄、林周遊、堀川翔尉、佐々木瑞元、小坂哲雄、上村情報、中塚新水、宮原宝禅、尾崎修徳、新海慶雲、前田宝龍、村上光栄、大中光章、竹島道仙、岡山訓戒、山田正道、万田状態、高野光流、佐々木純真、赤峰光陰、西節吾、伊藤空心、校内清秀、佐藤不行、野々村京禅、木山一心、柴田鉄心、渡り道徳、藤永翔仙、立花哲雄、田淵一志、藤野京道、村中翔仙、尾崎周健、桃井鉄秀、清原明順、上須智英、児玉健翔、和田善念、岡田昇進、山田道仁、菱沼長進、藤岡昇願、富吉天心、網野善陽、上京順、高橋光円、清原周言、原中翔円、堀川城下、森部唯心、井上樹章、三木光心、藤森浄水、日野海春、林田海郎、野村善翔、太田正太、中林安良、孫田新良、前田正京、池田正健、小笠原哲良、小永上円、永森隆章、達川哲外、国沢光樹、山上隆信、坂口明良、畠山永元、梶原明星、世良雅丈、楊福寺善庵、林田状態、石田航海、佐々木新章、新海明良、林謙虚、小島情報、佐々木純念、小牧修進、松本光成、中山哲也、宇野良文。以上93名の浄土法上を述べられた諸子方のご遺徳を忍び、追悼法要をお務めいたします。思えば無量の世界は
ってやむことなく、私どもの煩悩は尽きることがありません。阿弥陀如来はこれを見そなわして、大悲の誓願を起こしたまい、あらゆる修行が安寧の浄土に生まれることのできるようにと願い、念仏の一行を選び取って与えてくださいました。私どもは今幸いに阿弥陀如来のお恵みによって本願を信じ、念仏して浄土に生まれる身にしていただきました。誠に尊い仏尊であります。帰り見すれば東南米大教区に浄土真宗の法灯が掲げられており、70年の間仏光開教し、女子方は中祖親鸞聖人の御教えを仰ぎつつ、実りの仏通に専念し、門徒同行とともに協力してご褒美の相続と繁盛に努められました。また本日ここに私たちはそのお導きによってこの法宴に合わせていただきました。この上は仏光諸子方のご遺徳を忍び、お示しくださった仏光をこの外の地のよりどころとし、もろともに念仏して上一緒の楽しみを共にせんことを、南米海峡総長尺春芸謹んで申し上げます。Thank you.
Thank you.
Thank you.